僕がなんで東洋キッチンをここでやりたいと思ったかっていうと、まあ、その僕自身が料理するのがとても大好きで、まあ、子供4人いるんですけど、その子供たちにその料理を作ることが、まあ、自分の中でもすごい楽しみでもあり、なんかそれが子供との絆を作ってくれてるというふうにも思っております。それで日本でいやもっといいキッチンないのかと思っても、本当に日本中のキッチンの処分を見て、カタログ取り寄せて、いろんな人の話聞いて、東洋キッチンに参加しました。まあ、というか、僕がずっとね、その料理を作ることで、夫婦との、絆が、子供との絆を、作ってきたように、なんていうかな、ぜひね、アメリカの人たちにも、少しこの日本の東洋キッチンを使って、より温かい家庭が増やすなってくれたらいいなと思っております。